time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. ドコモのイベントですね。ドコモとグラルのイベントに来ます。今何時？6時50分です。6時50分、まだこんなに眠いです。これから朝ごはんを食べて朝ごはん食べます。じゃあ自己紹介。自己紹介。今からですか。うん、もう映ってるから。某企業の。ここですね。すごい。某企業の小杉さん。いつもお願いします。いつもお世話になってます。よろしくお願いします。はい。はい、おはようございます。昨日一日やってどうでしたか。ええ、まあリハーサルみたいな感じでやりました。今日は明日が本番だと思って。今日は木村先生が来たのでさらにパワーアップして素晴らしいプレゼンができるように、努力したいと思います。頑張るぞ頑張るぞ頑張るぞ。様々な操作を行うことができるシステムを開発いたしました。このシステムは当社が取り扱います VR ゴーグルの専用ビューアを通して利用することで医療現場の仮想体験、没入感を得られる遠隔医療教育システムを実現していく予定です。抗体とか発射や配布を受けてきた。これの特徴はですね、痛みの原因が発射にあるということが最近分かってきました。鍼灸師の先生なんかは前から分かったんですけど、医師はあまりそうですね。発射を生理食塩水で生理食塩水を使って癒着を出す、これが新しいです。で、効果はですね、痛みが減るだけではなくて可動域が出ることが多いです。痛みだけではなくて動きが出る。しかも局所麻酔薬を作らないので非常に安全です。安全性が高い、それから即効性があるということですね。無事に終わりました。終わりました。お疲れ様でした。 VR のでもね、どうでした。良かったんじゃない。みんなどうでした。結構人だかりができてて、ね、本当良かったです、うん、ね、なんかすごいすごいって言ってた、すごいすごいって言ってたのも、聞こえてきて、何回も結構それ身内がやってんじゃなくて、後ろから観客がやってる。ああ、そう、はい、じゃあよかった。先生が来られて、うん、あとこう医療の雰囲気がバーッと広がって、ああいいねいいね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、また。